Hello chat, welcome back to Infinite Money. Now, I've done a few things without streaming it, but I just did all the like bonding chats and stuff. I didn't do any quests or anything. I just thought it wouldn't be interesting, so. But now we are going to do stuff. And I'm going to see if I can do this. So let me save in case I get absolutely demolished again. Yeah, all I need to do is survive the turns and then I can easily kill them. I'm that confident. Dang it, I was hoping you'd do an area of effect. Oh, what? Why is it my turn? Okay. What? Okay, last time it was not my turn. I had to wait until everyone was done. Oh, there's more. Oh. There's a lot. That's a lot more. Dang it, I have enough too for... Alright, he's next. Let's do tornado. Ooh, wait a second, chat. Wow, alright. It's just hard to block. That's the only hard thing here, it seems. I kill all of them. Dang it. You're not helping that much. I need them all dead. Ugh. Chat, I can't block. There we go. Alright, nice. He reminds me of a Def Jam Fight for New York. Alright, well that guy's gonna die on his turn, so... Oh, yeah, he's dead anyways. Oh! My lord. It is only three. Alright, cool. What the heck is this? Ho! Okay, we're not really doing that much damage. We didn't even do a quarter of his health. Oof. Alright. Shoes of a champion, baby! Alright, well this is interesting. Alright, guess I'll do this one. Boom. Oh. Excuse me? How's that charming? Wasn't that fear? Or defense or something? Whoa, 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 he has a gun! He has a real life gun! Alright, I'm gonna die. I'll probably heal. Self only. Recovers my HP. Oh, it heals my status too, I think. Ooh. Oh wow, this guy's smoking them. The way he fights, even the way he looks reminds me of Def Jam Fight for New York. He's just in a sweatshirt. I wish I can play that game, but my original Xbox is broken. Like it won't turn on for some reason. Actually, I don't think that's true at all. I think it's just packed away. I think my PlayStation 2 is the one that's broken. Wow, good job. He
couldn't have done that earlier. I want to play that game, dude. You can be iced out in that game like crazy. I'm feeling like a dragon. Un video más, mi gente, para perder tiempo. Get that game, Max. What are you giving me? Okay. Thanks for giving me a used mouth guard for killing 12 people with you. I'm sure that was worth the trauma and the years of therapy I'll need. I didn't know Gohan meant rice in Spanish. Nanda. Wow. Bro thinks he's Logan Paul. Nice, that's a funny joke. Asakura. Mitsu? What? Alright. Random thought here. Japanese, I think I can understand it. But, like, I think that'll be easy. So I'm starting to learn Japanese now alongside Spanish. But when it comes to writing and reading Japanese, that's when it'll be very difficult. Because, holy shoot. It's like straight up art. The way they write, it's crazy. Like their letters and words are like symbols. It's crazy.
All right, what did you want? Hawaiian cosmetics. Where the heck is that? This is what Google is for. Lady, I've spent too much on you. Seaworthy treasures. I have some hidden places still. Seaworthy treasures? Hey, oh my gosh, it's across the entire world. Are you paying for my taxi? Woman, strong woman. At least I can do this chat over here. You wanted this $48, brother. Riz is free. Why do I gotta spend money on this woman? That's all you gotta do in life, I guess. Let's go ahead and. I don't even remember what this one is. That was so long ago. I think. Brother. Tap of the morning, brother. Madre. Sorry. I keep accidentally hitting the mic. I'm not used to having a mic in my face.
Kind of sad how accurate this type of person is. I'm not gonna say anything. All I'm gonna say is I don't blame other countries for seeing Americans portrayed this way. That's all I'm gonna say. I'm not gonna go into it more than that. I don't feel like getting canceled yet. I'm not at the peak of my career. No. I'm not mine. Makase toke. Mada mada. Of course, her name's that. I'm not gonna say anything. All right, I'm not gonna say anything. I'm just saying, you know. Mada mada. All right. Ain't Karen at night time. How do you even let night? What did I just say? How do you even let night, like, pass? How do you control? How do you control the weather, chat? Chat. Have I really done like every side story? How big is this game? How much longer do I have in the story? Because I feel like I'm not even halfway there. This game is insane. I've played this for a month, and I'm nowhere near 100%. Okay, here's this. Yes. Gift a sub in the chat. Are you kidding me? Oh my good God. Females, bruh. On God. I'm just gonna be misogynistic this episode. Alright, I'll give you your dadgum flowers. I kind of am just doing this either. She's not even asking. She's just making conversation and I'm trying to supply her with everything. Alright. How do I order? I just got, there's a sub story called this.
I just need to know where to get this banquet. Malia's flowers. Who would have thought? I sound angry. Why do I sound so angry? I'm sorry. Malia's flowers. Look at that. Johnny Flowers. Is it Johnny Flowers? What's it called? What's that TikTok? It's like, you don't know who I am. Johnny Flowers. Billy Flowers. Billy Flowers. What is even the story behind that? Is that actually his name or... Man, shut you. Alright. You know, Plumeria? Thank you. $60? Ooh. Oh, my boy Adachi. You're my brother. I think he's my favorite side guy. Like, partner. I don't know what to call them. I love Adachi, dude. He's absolutely ripped. He's also experienced. He's very tough. A confident guy. He's just a good guy. Nah. Stop. Oh, thank you. I was like, enough with the gifts, please. Is that purple guy? I love Ikari. Ikari? Why did I say that weird? Is it Ikari? Ikari? Una video, mami gente. Una video, mami gente, papare tiempo. ¿Qué quiere? Wait, what? Skibbity toilet? Chat, what are you doing? Chat, what are you doing, chat? Oh no. Ew. She has a husband already. Oh. I'm just standing there. What? Yo. Man, I feel bad. I was hoping, like, I wanted an option to give him the gifts so he can give her the gifts. Because I like him. Now I'm gonna need to fight him, probably, aren't I? I'm none of those. って思ってた時に目に入ったのが春日さんでした。
春日さんはかっこいいし、生徒さんの中でも特に頭がいいし、頑張ってるので素敵だなって、ずっと目をつけていたんですよ。資格だったら僕の方が持ってるじゃないか。Oh, hey, hey now. イカリさんはタイプじゃないので、あと社内恋愛はコンプライアンスとかハラスメントとかめんどくさいじゃないですか。春日さん、好きです。その私じゃダメですか。いや、ダメっていうか、ローラちゃんは素敵だし、俺にはもったいないくらいの人だと思うけど。春日の裏切り者。Man。待って、気持ちは嬉しいけど、俺には好きな人が。大丈夫、私愛人検定一級の資格を持っていますので、本命さんと両立可能です。なんだそのライセンスは。大海原へ、レッツダイブ。チャット、はにゃー。What? さすが春日さん、なかなかのライセンスアップリでしたよ。What did she do? ローラ検定、サンキューをあげますね。What did she do to me? そいつ、どうも。次は二級を目指して頑張ってください。じゃあこれからもよろしくお願いしますね。Chat, what is happening? なんかすごい子だったな。人は見かけに。What does that mean? カスカー！ん？ Oh my god! イカリ！マジですまん！落ち着けて！ He has a... He just has a gun! ユースマジー！マシンガケット！ Oh! We're friends!He's actually killing me. Oh, there's no boss fight? That's sad. Man, I feel bad for that guy. Invite? Okay. Ooh. Oh. Nice. Cool, thank you. These people are psychos. Alright, do I continue the main story here? I'm not doing the Tsujimon stuff yet. I don't know when I'm gonna do that. That's a lot of which sucks, because apparently when you defeat all three of the masters, you get like one of the best weapons in the game. But I really don't want to. I don't want to put all my energy towards that right now. Eventually I will, but so it's a lot to understand.Especially when I've never played Pokemon before, so I don't understand the awakening and evolve. Yeah? She's hiding her. She's hiding Akane-san. Akane-san!What does that mean?
そうかい。お。I am her. I'm going to kill you. Boy. Chat. This ain't no infinite wealth game, bruh. I have to spend my money. This is just like real life. No matter how many times I try to save up my money, something always comes in. Every time I'm in the kitchen, I'm in the kitchen. That was awkward. Yes, I had it in my pocket. Why are you acting like you haven't seen me in a while? Give me it back now. Didn't have a choice. So, give me back my money, right? You're gonna do that? For some reason, I think this is a setup. Un video más, mi gente, para perder tiempo.
Where's the docks? How is that the docks, chat? I have 74k, are you kidding me? This is sad. I've never even been here. What do you do here? How do you still bond here? Because I got Nagume guy. Oh, I do. Oh shoot, I've been missing out. Yes. Yush. Yush. Eo, chi-chan. Domo. Osaki ni itadaete ru yo. Da na. Koko, suwatte mo. Well, I'm probably missing on a bunch of like cool perks or something because I forgot. そうだったね。薬盛られて全裸で放り出されちゃって。またそうならないように注意して。なんだかもう随分前のことだった気がするぜ。色々あったからよ。知り合いが誰もいなかったはずのハワイで、 なんとも賑やかな毎日だ。そこは一番の人望よね。ほんと、あっという間に仲間ができちゃってさ。友達作るのってそんなに簡単だったっけ？それ以上に敵も多いんだけどね。確かに。私はこうしてると、父と飲んだことを思い出すな。ちいちゃんの親父さんっていうと、富士宮家の一番偉い人？会長って呼ばれてる。いつも仕事の取り巻きがいてね。逆に家族っていうのは彼にとってお飾りみたいなもの。お飾り？なんだいそりゃ。偉大なる富士宮グループの代表なら、理想の父親として家族にも愛されてなきゃ。母や私はそのイメージを演出するための道具に使われることが多かったわけ。うちの家族写真を撮るときなんてスタッフだけですごい人数、企業の CM みたいだったからね。俺も金持ちだったら。I don't know. I'm just gonna choose whatever I think's best.きっとイメージ作りの道具なんかじゃないって。だったらよかったんだけど、うちの家族はやっぱり普通じゃないと思う。親父さんとはよく飲んだのかい？ん？さっきその時のことを思い出してたんだろ？ああ、そうだね。でも父と飲んだのは一度だけ、ハワイに来る前に。しかも楽しかったわけじゃない。親と二人きりで飲むなんて気まずくない？どうかな。俺は今まで親と飲む機会がなかったもんでさ。ごめん。いいって全然。それよりじいちゃん、親父さんと飲んだ時はどんな話をしたんだ？Oh yeah, I forgot Adler is here. 会社の株がいくらになったとか？組織を再編してみたけど、あれがダメだ、ここがいらないとか、そんな話。多分向こうもそんな話くらいしかなくて、間が持たなかったのかもね。けど、じゃあなんで二人きりで飲むことになったんだ？父から誘ってきたの。当時は私がハワイにいつまでいるかも決まってなかったし、しばらく会わなくなるから少しは親子らしくなんて思ったのかな。形だけでもさ。何でもそう、後ろ向きに取るもんじゃねえぜ。私には一番がちょっと羨ましい。どこが？だって一番はご両親のこと大好きじゃない？ハワイに来たのだってお母さんに会うためでしょ。私は親をそんな風に思えなくて、それがちょっとコンプレックスだったりする。Yeah.今からでもきっと親に関心を持てるよ。まだご健在なんだろ？そうだね。それはそう。あ、年だって一番と大して変わらないし。は？
そんなわけ。ちいちゃんの親父さんっていくつだよ。50過ぎ。なるほど。That makes no sense, dude. そんな変わんねんだな。Ichiban does not look middle-aged at all. 一番とお酒飲むのってなんだか落ち着くね。そうかい。俺もちいちゃんと飲むの楽しいぜ。だからもう薬持ったりしねえでくれよな。何の話だっけそれ。ごめんね、もう忘れちゃった。She can still betray us, cause I remember there's some suspicious activities going on the side. Wow, alright, cool. I'm just stupid and forgot that it was a thing. Oh my gosh, I have so much to catch up on. I'll just do all hers. So it's like easier to...keep track of, I guess. I don't know how to put it. よかったらまた一緒にどう？おう、ご相伴に預かるよ。私、日本にいた頃はこんな風に飲まなかったんだよね。男の人と二人きり。ジャパン。へえ、意外だな。じゃあハワイに来てガラッと変わった？まず一番とは出会った時に茜さん家で飲んだよね。その後は確かドワイトとも二人きりで。ドワイトってバラクーダのか。他にいないでしょ。ああ、そういやそうか。第五地区に潜り込もうとしてたんだもんな。女の子一人で無茶するよ。あんな治安も何もねえ場所で。一応一通りの護身術は仕込まれてたから。富士宮家の箱入り娘としてね。師匠が良かったの。だから多少の危険ならしのげるって自信はあった。と言っても私にとってはジーヤでさ、生まれた時からずっとそばにいてくれた人。ジーヤはどんな護身術を仕込んでくれたんだ。グランプス。さあ、いろんなのが混ざってたんだけど。私に合うようにアレンジしてくれてたみたい。別の先生に習ってたダンスとかバレエの動きを活かしたりしてね。へえ、やっぱそういうの聞くとご令嬢なんだなって思うよ。その分うちの両親は子育てのもろもろ全部各担当者に任せきり、今まで私が身につけた大半は彼らに教わったものね。ちなみにジーヤは今ハワイに来てるよ、私のお目付け役としてね。じゃあ今頃ちいちゃんのこと心配してるんじゃねえか。でしょうね。ハワイに来たばかりの頃は一応私も定期的に顔を見せてたんだけどさ、最近は今忙しくて会えないからしばらくジーヤも羽伸ばしといてって言ってある。それじゃあジーヤさんも困るだろうに。一応スマホにメッセージは送ってるよ。メッセージを。今日も異常なしってね。じゃあ実は俺らと一緒に喧嘩三昧とか本当のこと聞いたらひっくり返っちまうな。ジーヤさんは今いくつなんだい。77歳。ずいぶんスラッと出てきたな。この間誕生日にプレゼント送ったとこだし、私ジーヤには昔から手を焼かせてきたから少しはいたわってあげなきゃ。これが私のジーヤだよ。若い頃強かった面影を感じなくもないな。そりゃもう年取ったからね。私の目から見ても少し小さくなった気がするもん。Was bro Baki here? Her? なるほどな。昔は日本中で武者修行とかしてたみたい。嘘か本当か、北海道でクマを投げ飛ばしたんだって。なバカだけどユーモアがあることは間違いねえ。父や他の使用人はいつも澄ました感じでいたけど、ジーヤだけは別。ちゃんと笑える冗談言えるのはジーヤしかいなかったし、
私がバカやってもいつだって笑って許してくれた。ずいぶん助けてもらってたんだな。そうだね。ジーヤなら一番やみんなとも仲良くなれると思う。自分よりずっと若い使用人たちにも腰が低いし、頼まれ事は断れない、おとなしい性格だから。かわいそうにみんなから私のお目付け役を押し付けられちゃった。どうしてるかな、ジーヤ。一人でハワイを楽しんでくれてればいいけど。だったらいいな。できたら顔見せて安心させてあげたいよ。でも私が今ハワイで何してるか家に知られたくないし。78歳の誕生日にはもっといいの送るから、その時またいたわってあげるつもり。ちなみに77の誕生日には何を送ったんだい？スマートウォッチ。ああ、あれだろ、腕につけてると脈拍とか血圧とか測れるやつ。心臓に異常があった時なんかも知らせてくれるみたいね。お年寄りに送るにはいいチョイスだよな。それに GPS もついてるから私も安心。何が？もしジーヤが私を監視しようとこっそり近づいてきてもすぐにわかる。そんな扱いしちゃかわいそうだろう、ジーヤさん。かもね。Nice. Dude, we're gonna be like a domino effect. Oh my gosh. This. Are you kidding me, brother? I could have gotten it for free. We're just gonna do all this. お邪魔かい、ちーちゃん。うん。もちろんそんなことないけど。けど？さっきね。ジーヤから連絡があってさ、お忙しいでしょうがそろそろお顔を見せてくれませんかって。ああ、ジーヤって富士宮家の一番たちと動くようになってから、私もうずっとジーヤと顔合わせてないんだよね。じいちゃんのこと心配してんだろうな。そうだね。しかもジーヤが言うには、千歳様は私に何か隠してる気がするってさ。私は普通の留学生として平穏無事ですよって返事しといたんだけど。それはジーヤさんの勘の良さを褒めるべきだな。大したもんだぜ。さすが私の師匠だよ。なら一度会って元気な顔を見せてあげたらいいんじゃねえか。けど直接面と向かったらいろいろ探り出されそう。ジーヤは本当に勘がいいから。で、私に何か異常を感じればジーヤは立場上すぐ家に報告するでしょうね。つまり私にしてみれば、ジーヤと直接会っていいことはあまりないわけ。いっそ俺らのパーティーに引き入れちまうか。腹割って話せば味方についてくれるかもよ。それで富士宮家にも口を閉じててもらう。多分そういう風にはならないと思うよ。ジーヤは父との関係が長いし、忠誠心も強いからね。このままジーヤさんのことはほっといていいのかね。向こうからもちーちゃんを探しに来るんじゃねえか。その点は多分大丈夫かな。ジーヤはスマホもやっと最近使えるようになったお年寄り。ハワイに私以外の知り合いもいないし、だから一人で私のことを探し出せないと思う。まあそういう事情もあって私は今みたいに自由にやれてるんだけど。ジーヤさん確か喜寿だっけ。じゃあやっぱ気の毒だな。ずっと一人で心細いだろうに。私もそう思うけど、もう少しだけこのままやり過ごしちゃおっかなって。せめてスマホに何かいつもと違うメッセージでも送ってやったらどうだい。どういうこと？いつもやり取りしてるのは文字だけなんだろ。そこに動画とか写真とかを添えるんだよ。ふん。でもどんなやつを送れっていうの？
仲間とみんなで集合写真撮って送るんだよ。私は今こんな人たちと一緒に行動してますってな。それってどうだろう。私がコアモテのおじさんたちに囲まれてる写真になるよね。かえってジーヤを心配させることになるし、結局洗いざらい説明しろって言われそうじゃない。直接会わなくても元気な顔見せりゃジーヤさん安心すると思うぜ。そうだよね。分かった、ちょっと考えてみるよ。でもおかしな話じゃない。親は私に無関心で、ジーヤだけが気をもんでくれてるんだから。うん、そうだな。血のつながりだけが家族じゃねえ。ジーヤさんの話を聞いててやっぱりそう思ったよ。実際俺も育ての親とは血がつながってなかった。春日次郎ってカムロ町でソープの店長やってたんだ。それでも親子の情は確実にあったぜ。少なくとも俺はそのつながりを感じてた。一番誰か一人でも自分を気にかけてくれりゃ、それが家族ってもんなのかもよ。そうだね。ありがとう一番。あ？ジーヤが家族とまで思ってくれてるかはわからないけど、私にとって大事な人なのは間違いない。だからたまにはメッセージだけじゃなくて電話でもいいから直接話してみようかな。それ悪くないと思うぜ。必要なら写真とか動画も送ってみる。一番のアドバイスに従ってね。そんな風に言ってもらえたら俺も話した甲斐があるってもんだ。今日は勉強させていただきました。That. We're going to be unstoppable. Oh my god. This is just gonna be Drink Link the episode. All Drink Link cutscenes. Gameplay.よ、ちーちゃん、さっきは何かあったのかい？もしかして話聞こえてた？いや、そうじゃねえけど。そっか、さっきの電話相手はジーヤ。私のことで不穏な噂を聞いたって言ってきて。ちーちゃんの不穏な噂？今さらなんだけど、私が人のパスポート盗んで第五地区へ入ったって話。噂っていうか事実なんだけどね。人のパスポートってそれパスポート俺のやつのことだよな。その話がどういうわけかジーヤの耳に入ったみたい。バラクーダの巣窟に私が行こうとしてたって。でもそりゃもうとっくに済んだ話だし、ジーヤさんには人血がいいとか言ってしらを切りゃいいだろう。そうしたんだけど、ジーヤとしては噂を聞けば聞くほどお嬢様の特徴と一致するって動揺してるの。あとは私が何言っても信用してくれなくて。いや、しかしよ、そもそもジーヤさんはどこでそんな噂聞いたんだ？ハワイにはろくに知り合いもいないんだろう？そこについてはちょっと甘く見てたみたい。ジーヤ誰にでも腰が低くてコミュ力高いんだよね。それでいつの間にか友達もできてて、私の噂についてはジェフから聞いたみたい。ジェフ？もしかしてあのタコス屋のか？盗品買い取ったりしてた。そういうこと。ジーヤはランチはしょっちゅうあそこのタコスを食べてたらしいの。ジェフが多少いかがわしいことも承知で楽しくおしゃべりする仲なんだって。すげえな、元格闘家で富士宮家の執事、おまけに年取ってもコミュ力旺盛って。はっきり言って見くびってたよね。ジーヤがどんどん私に迫ってきてる。何か手を打った方がいいのかい？これ以上ちーちゃんに近づいてこないように。
下手にこっちからなんかするとかえってボロが出そうだし。じゃあしばらく様子見ってとこか。何にしても今すぐジーヤが私を見つけるってことはないだろうし、慌てないようにしてる。でも待てよ、そうなると今度はジーヤさんが危ない目に遭ったりしねえか心配だぜ。どういうこと？ジーヤさんはちーちゃんが第五地区に行ったらしいって噂を聞いたわけだろ。ところがちーちゃんはそのことを認めようとしない。この後ジーヤさんはどう動くと思う？わかんない。俺がジーヤさんだったら自分の足で第五地区に行って噂が事実か確かめる。え？でその証拠をつかんでからちーちゃんに本当のことを問い詰めるんだ。そんな、でもあそこはおじいちゃんがフラッと入れるような場所じゃないし、他人のパスポート盗んだり悪徳警官の協力がなきゃ先に進めないんだよ。ああ、けどそうとは知らないジーヤさんは大事なお嬢様の足跡を追っていこうとする。だからその時バラクーダのチンピラなんかから痛い目に遭わされねえかなって。そっか、参ったな。じゃあとりあえずまたジーヤに連絡してみる。もし第五地区に行くようだったら絶対行かないように言っとかなきゃ。これだけお嬢様に心配されりゃジーヤさんも幸せだな。俺もいつか執事やるときにはそうありてえもんだよ。昔はこんな心配になるような人じゃなかったけど、さすがにもう若くないから。今までずっと甘やかしてもらってたんだし、少しは恩に着ないと。今日はなんだか首相だな、ちーちゃん。かもね。私がジーヤを心配する日が来るなんて。そう思ったら時の流れを感じちゃってさ。じゃあ覚えときな。そういう時に飲む酒はしみるぜ。知らなかった。じゃあ試してみるね。お、Good Lord. Is that it? Now we try it. Now we do his. We're gonna be absolutely insane. Because all these chain attacks and stuff are so good. 相談したいことがあるんだ。相談？おお、喜んで付き合うぜ。相談ってのはマリーのことでさ、こないだ話したろ。俺が無償送りにされた後、彼女は追い詰められて姿を消した。多分俺に探されたくねえんだろうけどよ。もしあいつがどっかで幸せにしてるんなら俺も嬉しい。それで彼女の友達何人かに久しぶりに連絡を取ってみたんだ。マリーがどうしてるか、何か知ってる人がいたら情報ねえかなってさ。もしかして居所が分かったのか、マリーさんの。結論から言いや、まあそうだ。まだ確かな情報ってわけじゃないんだけどな。やったな、とにかくよかったじゃねえか。そうだな。なんだよ、喜んでるな。俺だけか。マリーの友達から聞いた話だよ。彼女、俺が無所に入った後相当参っててさ、勤めてた会社辞めたの俺も聞いてたんだけど、身近な友達とか知り合いとも距離取ってたらしいんだ。でどうやらハワイからも出てったんじゃないかって噂にもなってた。そっか、だからおめえがマリーさんを探してもすぐ見つからなかったんだな。あ、けど今になってハワイのビーチでマリーを見かけたってやつがいてさ、どうやらその辺に住んでるみてえだ。遠目に見た限りじゃ元気そうにしてたらしい。それで
これからどうすんだ、トミーは。マリーが立ち直ったのは何年も時間が経って俺とのことをすっかり忘れられたからかも。だとすると俺が会いに行ったら迷惑じゃねえのかな。いや、そんなことねえだろ。おまけに俺はムショ出てから病の元でろくでもねえことばっかやってたんだぜ。どの面下げてマリーに会いに行きゃいい。それにあいつにはもう新しい彼氏がいたり家庭を持ったりしてるかもしれねえんだ。トミー、こんなこと相談されても困るよな。でも俺はどうしたらいい。おめえが近づいてったらマリーさんの迷惑になるかもしれねえってことだよな。あ、それで迷ってるんだ。悪いな、お前だって立て込んでるのにこんな話。だからよ、思ったことをスパッと言ってくれ。客観的に見てどうよ、俺はマリーに会いに行ったりしてもいいのか。じゃあ It's I'd say in the middle of the two here. I feel like he shouldn't actively be looking for them, but he also shouldn't actively be avoiding them. Should be like, if it happens, it happens. So I'll just do this one. 正しい答えなんてわからねえ。俺から客観的に見たってそうだよ。まあそうなんだろうけど。だから大事なのは、例えば10年20年経ってその時トミーが後悔しないようにすることだ。確かにおめえが彼女に会いに行くことで迷惑になっちまうかもしれねえ。だけどよ、ん？そいつは彼女が幸せでいるかちゃんとその目で見届けてからの話なんじゃねえか。もし彼女が困っていたり助けが必要な状況だったらそれを見過ごすわけにはいかねえだろう。うん、そりゃもちろん。なんだったら俺がおめえの代わりにマリーさんの様子を見に行ったっていい。ただこのまま彼女のことをやり過ごして何年後かにおめえが後悔するようなことにはなってほしくねえ。一番お前出過ぎたことを言ったかもな。何言ってんだ、俺から頼んだことじゃねえか。ありがとな、おかげで背中を押してもらえたよ。おう、そうだよな。まだ今分かってるのはマリーらしき人がハワイにいるってことだけだ。あいつがどうしてるのか困ったりしてねえか、とりあえずそこまでは確かめねえと。達者でやってるといいな、マリーさん。そうだな。その場合もう俺の出る幕はねえけど、あいつが幸せでいりゃそれが何よりだ。はあ、大人だなトミーは。なんでお前が落ち込んでんだよ。いや、偉そうなこと言ってあれだけどよ、実は俺の方も煮え切らなくってさ。プロポーズした子がいるんだけどよ、その後ずっと返事をしてもらえなくてよ。おいおい、そんなお前にアドバイスされた俺の身にもなれよ。やっぱそう思った。よかったら俺のアドバイスいるか。どうかな。トミーがマリーさんの幸せを見届けたら聞くとするよ。まったく最後に締まらねえ話になっちまったな。ねえ、こういう時は飲んで酔っちまうに限るだな。
よ、トミー。どうした？なんか浮かねえ顔だな。そうか、やっぱあれか、顔に出ちまうか。まあ詳しく聞かせてくれや。相談なら乗るぜ。大体察しはついてるだろうけどよ、マリーを見つけたんだ。おう、ついに。マリー見たっていうビーチに行ったら偶然な。昔はどんだけ探しても見つからなかったのに、うん、やっぱり噂通りしばらくハワイを出てたんだろうな。遠目に見ただけだけど間違いなくマリーだった。じゃあ声はかけなかったのか？かけられねえよ。マリーの隣には新しい彼氏がいたからな。そうか。どんな様子だったんだ、マリーさん？あくまでも遠目に見ただけの印象だけどな、二人すげえ仲良さそうだった。誰が見たって恋人以上に見えたろ。手つないでお互いを見つめ合って。それはつまり幸せそうだったってことか。いや、まあでも俺と暮らしてた頃はもっと幸せそうにしてたんじゃねえかな。少なくとも彼女の無事は確認できたな。ちょっと消息不明だったんだろう。I messed up. He's still there too. 確かにその通りだよ。まずあいつが元気そうで、それだけで十分だ。ただ、なんというか、俺がいなくても全然問題ねえってのは。I know how that is. That's deep. だろうな。気持ちはわかるぜ。だよな。それにしても、もう少し近寄れなかったのか？本当に遠目に見ただけで引き上げちまったのかよ。だってよ、もしも新しい彼氏とうまくいってんなら、俺は邪魔者でしかねえんだぞ。なのにこっそり近づいてってバレたりしたら、マリーの新しい恋を台無しにしちまう。確かにな。じゃあよかったら俺が代わりに確かめに行くか。お前が？さりげなく二人に近づいて二人の雰囲気を探ってみる。お前にそんなもんわかるのか。まあそばでしばらく見てりゃ大体の見当はつくんじゃねえか。いや、そもそもお前だって空気読めずにプロポーズ失敗した男だしな。まあそんなことよりマリーさんのことだ。新しい彼氏ってのはどんなんだったよ。歳は40代かな。金は持ってる風で清潔感あったな。なるほど。他には？体格は普通というよりは線が細いタイプで、腕っぷしより頭が良さそう。あと優しそうだった。それに対するマリーさんの様子は？すげえ幸せそうって感じだった。そうか。あれ？おかしいな。それじゃもうあいつにとって俺はお呼びじゃねえってことか。そう結論を急ぐなよ、トミー。だいたいおめえはこのままにしておけるのか？え？正直俺はマリーさんのこと顔も知らねえけどよ、ここまで来たら俺だって彼女の幸せをちゃんと確認して、俺がそう思うくらいだ。おめえの気持ちはわざわざ言うまでもねえだろ。一番、じゃあお前俺にどうしろってんだよ。Huh. I don't like any of these. How long has it been? I guess I'll do this one. Marie さんと直接話してみたらどうだ。もしかしたら彼女もそのためにハワイに戻ってきたのかもしれねえ。
まさか。そりゃこっちの都合のいいように受け取りすぎだろうよ。あとやっぱり迂闊な真似してあいつを困らせるのだけは嫌だ。少なくとも今はまだマリーの間に出ていく段階じゃねえよ。そっか。いや、そうかもな。話聞いてくれてありがとな、一番。実際それだけでもだいぶ救われてんだ俺。何言ってんだよ、話聞くくらいなんでもねえ。ダチじゃねえかよ。まだどうするか決めてねえけど、マリの件このままじゃ終われねえってことは分かった。俺が困ったり迷ったりした時に助けてくれるダチがいるってこともな。乾杯した方が良さそうだな。ああなんでお前相手だとこんなにペラペラ話せしまうのかな。しみるな。It's been like 30 minutes just doing. You, Tommy. Oh, just to 付き合ってくれよ。聞いてほしい話があってさ。No?どうした？いい話の気配がするぜ。とにかく座れよ。実はちょっと急展開があってさ。いいが、驚かないで聞けよ。もったいぶるじゃねえか。マリーの彼氏と差しで話してきたんだよ、俺。で、彼女とのことをいろいろ聞き出してきた。え？それはまた、どうやって？まずマリーの友達を捕まえてよ。彼氏の素性を聞き込んだんだ。名前は近藤さんっつって大学教授だった。海洋なんとかっつって、早い話が海の専門家らしい。年齢の割にもうその筋じゃ有名で稼ぎもある。テレビに出たこともあるってよ。おお、なかなか頼もしい肩書きだな。なんだよ、お前らしくねえぞ。男の良し悪しは仕事や肩書きだけで決まるもんじゃねえ。まあそりゃそうか。だから俺は近藤が一人になるのを待って直接話しかけてみたわけよ。ただし偽名を使ってな。ちょうど向こうもハワイに慣れてなくて道に迷ってる風だったこともある。いつの間にそんなことやってたんだ。奴がどんな男かマリーのためにどうしても確かめる必要があったんだよ。じゃあそれで何も知らないふりしてその近藤さんと話し込んできたってわけか。なんか脇の雨男でよ、一杯おごるって言ったら嬉しそうに何の疑いもなくついてきやがった。やるもんだな、トミー。大した仕事っぷりだぜ。チャット、This microphone。そうだろ？ I keep hitting it on accident. まあ、俺のマリーの彼氏と仲良く飲むのは、I'm sorry。さすがに神経すり減らしたぜ。けど、その会話あったんだろ？それで、近藤さんとの話はどんなだったんだよ？あ、さっき言ったけど俺は偽名使ってさ、マリーと同じ大学にいたトーマスって設定だ。話の流れでさりげなく出身大学を聞かせたら、早速実は僕の彼女も同じ大学なんだよと来た。なるほどな、その流れでマリーさんの話を聞き出そうとしたわけか。あ、近藤とマリーが知り合ったのは彼女が昇進してハワイを出た後、観光客相手の仕事を転々とした先で海を調査中の近藤と出会ったらしい。そういやマリーは海とか魚が好きだったんだよ。まああいつらしい出会い方だ。でいろいろあって先に惚れたのは近藤。1年付き合って最近婚約まで行ったらしい。結局のところ俺は近藤としばらく話したが
目立った荒はなかった。学者って割にはなんか細そうだし能天気すぎる気もしたしな。もっと致命的におかしなとこがありゃ適当に喧嘩でもふっかけてボコってやろうとまで思ってた。おいおい、よせって。けどよ、その時気がついたんだ。近藤相手に俺がバカやって傷つくのは他でもねマリーだ。そもそも客観的に見りゃ俺は前科持ちで、この間まで病の使いっぱしりだったじゃねえか。大学で学士やってる近藤と俺とじゃ比べるまでもね。もう俺にできるのはおとなしく身を引くことだけ。遠くからマリーの幸せ願うくらいは見逃してもらうさ。遠くからってマリーさんたちはすぐ近くにいるんだろ。ハワイに住んでんだから。いや、 Sorry, I was looking at a TikTok. I didn't realize my mic was unmuted. 本格的によそへ移るそうだ。もう今度こそ俺とマリーが会うことはねえだろ。マジかよ。近藤がマリーから聞いた話じゃよ、彼女にとってこの島は辛い記憶を思い出さずにはいられないんだってさ。あの鈍い近藤には何のことか分かんなかったようだが、俺は知っている。マリーは幸せになるはずだった人生を突然壊されて、俺に別れを告げる気力さえなくして姿消したんだ。忘れられるもんなら忘れた方がいい。それであいつが上向いて幸せになれるならよ。だから俺はもうあいつの前には出てっちゃいけねえんだ。You're a good man, Arthur Morgan. いい男だよ。お前に言われてもな。いや、でもお前だけだ。そんな風に言ってくれんのは。いつかみんなおめえの良さがわかる。俺が受け負う。できたら、マリーさんにも今のを聞いてほしかったな。おかげさまでこれで全部お前にぶちまけた。俺も踏ん切りをつける。あとはそうだな、マリーと近藤がハワイにいる間ばったり出くわさねえようにしねえと。そっか、なるほどな。そりゃ確かに。まばったり鉢合わせたら人違いだと言い張りゃいい。俺は気のいいトーマスさんを演じ通すぜ。そんな場面が来ないように祈るよ。もし来たら俺はどんな顔してりゃいいか分からねえ。そいつは見物だ。乾杯して祝おうか、トミ。マリーさんが幸せになりますようにってな。ああ、そいつは応じないわけにはいかねえ。世界のどこかでマリーが幸せだと思えば、俺の人生も報われるってもんだ。お、Chat, there's still more. Oh my gosh, I have 30 minutes left. I haven't been able to play at all. Yo.トミー、ああ、一人で飲んでたのか。俺もいいよな。もちろんだ。おめえが来るのを待ってたんだからよ。その後は特に変わりねえのか。さあな、俺はもうマリア近藤に近づいたりする気はねえからよ。そっか。トーマス、いやトーマス、僕だよ。ん？トーマスって、うん、やべ、近藤だ。近藤ってマリーさんの。いいか一番、俺はあいつの前じゃトーマスってことになってるからな。お、そっか。トーマス、こんなところで会えるなんて。いや、今店の前を通ったら君が見えてさ。こちらはお友達。ああ、俺はその、そう、トーマスのお友達でカスガってんだ。
近藤と言います。トーマスにはこの間一杯ごちそうになっちゃって。だからさ、トーマス、今日は僕がここでおごるよ。いいよね。ご注文はどうしましょうね、トーマス。そうだな、トーマス、どうすんだ。遠慮はいらないよ、トーマス。そんなトーマス、トーマス言うなって。いや、すまねえ、近藤さん、今取り込んでてさ。また今度にしような。そう、あ、じゃあそうだ、連絡先教えてもらえる？前に話した僕のマリーにもぜひ会ってほしいし、僕はさ、慣れないハワイで優しく声をかけてくれた君にすごく感謝してるんだよ。ああ、それは嬉しいんだけど、俺の連絡先はそのちょっとな。あれ、どうかした、トーマス。僕何か気に障ることでも言ったかな。ワリコンド、とにかくここを出ようか。外で話そう。え、なんで？とにかくここはちょっと周りの目が気になる。それもそうだな。あいた、ちょっとどこ見てるんだ君たち。は？ Fuck you say to me? おっと、待った待った。チャット。すまない。Let's kill this guy。なんで？そりゃないだろ、トーマス。今の見てなかった？多分彼らをわざと作ってきたんだ。どうせすぐ因縁つけて金を出せって言って。Kondo's about to pull out the strap。向こうさん怒ってるぞ。大丈夫。これでも僕は空手の有段者でね。Shoot。覚えがあるんだ。スイ。やめろって。あんたもうすぐ結婚するんだぞ。ここでバカな真似したら、またマリーが傷ついちまうだろうが。What？ また傷つくって。Cause all three of you need to shut the hell up, and this guy needs to apologize. Let's get that wallet out, jerk off. My patience is only getting more expensive. What is this accent？ 金だな。待てろ、今出すから。ダメだって、トーマス。そんなこと君にさせられない。I'm about to take your head off, too, bro. What is that? It's like New York, but also like Latino. Tommy, って。なことはどうでもいい。とにかく、あんた下がったろ。絶対に手を出すな。よお前ら、そっちの空手男は俺の手下なんでな。文句があるなら俺に言え。トーマス。あんたは行け、今度。もう俺にも構うな。でも。こうなったのは僕のせいなのに。Let him fight with us. What the heck? トーマスがよろしく言ってたと伝えてくれや。こっちは俺らが引き受けだぜ、近藤さん。No more jawing assholes. Time to make you bleed. What is that? What is that accent? I'm gonna kill you in one shot. Oh, you are so lucky. I don't have much MP.Oh, you're all dead. Dang it. Oh, chat. I have more health than I thought. Why him? Why didn't he hit the other guy? He killed his own teammate. You fool. Come here. Alright, well. It's over for you, Chief. Oh, how are you alive? We got 17 grand?What? こいつらには悪いことしたな。おい、お前ら、もうおとなしくしてろよ。さもなきゃこっちはまだまだいけんぞ。さっきの空手男にも手を出すんじゃねえぞ。わかったのか？近藤さん、もう行け。
この乱闘騒ぎとあんたは無関係だった。いいな、トーマス。俺はあんたが思ってるようなやつじゃない。少し前まではヤクザ。 Are these three guys still there? これ以上お互いに踏み込むのよ。そう、俺の連絡先も知るわけにはいかね。そんな、ただ虫がいいようだがよ、最後に一つだけ言わせてくれ。え、いいか近藤さん、あんたがバカな真似すればマリが傷つくことになる。 Dang, dude. 例えばさっき、That's actually あんたが浮かずに喧嘩なんかしない。 Good message. 勝っても負けてもいいことは何もね。取り返しのつかねえ怪我を負ったり負わせたり、警察の厄介になって仕事も失ってたかもしんねえ。もうあんたの人生は自分一人のもんじゃねえんだ。あんたの隣にいる人のことを考えてやってくれ。頼む。はい。Man, I want them to, for him to know who he is and stuff. 悪かったな、一番。さあ、行くか。おお。僕はマリーのことをきっとあなたと同じぐらい大事に思っています。正直言って、あなたがそこまでマリーのことを気遣ってくれていたなんて想像以上でした、トーマス。いえ、トミーさん。なんで名前を。どういうことなんだ。Let's go。こちらの皆さんは僕が雇ったんです。What？ 店の前でばったりぶつかったのはそういう打ち合わせだったんです。ありがとう。皆さんのおかげで助かりました。お礼はまた後ほど。But they legitimately stabbed me. These guys were no joke, though. You pulled out a knife and stabbed me. You paid them to stab me. 僕はあなたを試してたんです、富澤さん。初めて会った時のこと覚えてます？僕が道に迷っていたところを声かけてくれましたよね。あなたは自分から僕に声をかけたつもりでしょうが、実は僕が声をかけやすいようにしてたんです。あの時点ですでにあなたのことは調べていました。マリーの恋人だった方で、無実の罪で刑事に入れられていたことも全部。なんだと。マリーはハワイに心残りがあると言っていました。もちろんあなたとのことです、富澤さん。お別れを言わないわけにはいかないと。じゃあマリーは俺があんたと会ったことを知ってるのか。ええ、あなたと一目会って区切りをつけたいという彼女の思いを無限にはしたくない。ただ僕はあなたが出所した後、病というヤクザの部下になったことも掴んでいました。だから悩みましたよ。愛するマリーの願いは叶えたいが、あなたと出会うことでかえって辛い思いをするかもしれない。それでさっきの連中をけしかけたのか。トミーがどんな奴かを試すために。はい、それについては詫びるほかありません。ですが僕はマリーを傷つけたくなかった。 I mean, yeah, it's pretty reasonable. 偽名使ってあんたに近づいたんだ。騙そうとしたのはお互い様だ。それで近藤さんよ、あんたの目にトミーはどう映ったんだ。富澤さんから見て僕は好ましい人間じゃなかったはずです。自分のいない間に恋人を奪った男なわけですから。にもかかわらず富澤さんは僕をトラブルに巻き込む前と身を挺して喧嘩から遠ざけようとしてくれた。マリーを守るために。改めて富澤さん、あなたを試すような真似をして申し訳ありませんでした。あなたは立派な方です。やな。Oh! あの人は…マリー…だーっ…あ…俺たちはちょいと外すか、近藤さん。え、ちょ、ドゥー… This is worth it. よ、隣いいか、一番。ああ、マリーさんとはきっちりお別れを言えたのか。まあな、近藤のやつは俺が思ったよりずっと頼もしい男なんだとさ。そっか。何より彼女幸せだってよ。一番聞きたかった言葉だ。だな。
お前のおかげだよ、一番。また今回もいろいろ助けてもらったな。またってなんだよ。お前と出会ったおかげで俺は病んとこから抜けると決めた。で、それがあったからマリーとまた会えた。最後のチャンスを逃さずに済んだ。持ち上げすぎだよ。言葉で何言ったとこで感謝しきれるもんじゃねえ。だから好きなだけ飲んでくれ。俺のおごりだ。俺はもうおめえの懐具合だってよく知ってんだ。だから一杯だけおごられることにするよ。好きにすりゃいいさ。マスター、いいかい、この店で一番高い酒を一杯。ええ、お待ちを。いいか、トミー。なめんな、当たり前だろ。あ、それ俺もだ、マスター。二杯頼むよ。豪気だね。高い酒ってのはこういう時に飲むもんだ。本当にありがとうな、一番。これからもよろしく頼むぜ。おう、暗号ガジラ。 Dang, that was actually crazy. That was good. My boy Adachi, it's your turn. 40 minutes of just lore. I really should have caught up with this. 先にいただいてるぜ。ハワイの酒もなかなか悪くねえな。そいつはよかった。お気に召したようで何よりで。いや、なんか不思議な感じだよな。こんなリゾートで足立さんと飲んでるなんてよ。言えてるな。せいぜい田舎者だと思われねえように気をつけねえと。しかしお前はなんか随分ハワイに馴染んでるな。いや、なんか溶け込みすぎてねえか。お、そうかい。俺もそんな気してたんだけど、この髪型とか結構ハワイにマッチしてるよな。そうらしいな。うん、じゃあせっかくだし俺もちょっとイメチェンしてみるか。へえ、足立さんがイメチェンね。Yeah. 足立さんは今のままの方がいいよ。全然悪くねえんだから、どこも変える必要ねえって。おお、なんだよ、やっぱり。ああ、you're perfect。変わらないものへの安心感ってのもあるからな。俺の中じゃ、足立さんがまさにそれよ。相変わらず嬉しいこと言ってくれるじゃねえか、お前ってやつはよ。それにしてもよ。こうしてると、偉人町での日々が随分昔のことみたいだぜ。ハロワをクビになるわ、ネットで炎上するわ、いろいろあったよな。Getting roasted online。お互い苦労して築き上げてきたもんが、あっという間にパーになっちまった。足立さんの会社まで巻き込んじまったな。本当にもう何回謝っても謝りきれねえ。いや、だからよせってんだよ。お前が謝ることなんて何にもなかったじゃねえか。それに俺の会社だったってちょいと社長気分を味わってみたかっただけでね。そういう割に結構計画的にやってたろ。会社の方針とかなんか迷いがない感じだったぜ。迷いはそうだな、確かになかったか。はん？元刑事としての経験を生かしたかったんでな。警察じゃできねえ、民間ならやれる仕事もある。事件が起きる前にそいつを防ぐってな、これからまだまだ伸びてく分野だ。この老骨も世のため人のためにもう少しお役に立ってみせようと思ってた。それがやっとこさ軌道に乗って、なんならビジネスを次の段階に進めるかなんて言ってたのに。コンサル警備のグループ企業が目標つって。 Subsidiary
だがもう済んだことだ。忘れたよ。てめえがつまずいた石をほじくり返してるより立ち上がって前に歩き出す方がいい。さすが年の子、いいこと言うな。ねえ、ちょいとカッコつけすぎちまったか。それは多少は引きずってるよ。だがハワイに来てお前を手伝ってる間は俺もくよくよ考えずに済む。改めて足立さんが来てくれて心強いよ。 My boys Adachi and Nanba、Those are the boys. 本当にありがたかった。今の俺をそんな風に言ってくれるのはお前くらいのもんだ。お前を手伝うことで俺も毎日に張りがある。持ちつ持たれつだよ。そっか。となると、ん、まだしばらくお互いに支え合う必要があるな。俺ら当面は俺が助けてもらってるけど気にすんな。今度倍にして返してもらうからよ。望むとこだ。やっぱうめえな。ハワイで飲む酒は格別じゃねえか。あんま飲みすぎんなよ。ここはサバイバーと違ってツケが効かねえんだから。大丈夫だって。もうマスターとも通過の中よ。なあマスター。ええ、ごゆっくり。 What? 足立さん。あれ、なんだよ、もうすっかり馴染んでんじゃねえか。へへ、飲み屋にすっと溶け込むのも刑事時代に培った能力の一つだ。なるほど、器用な子って。さすがは年の子、勉強になります。よし、もう一杯行くか。気分がいいからおごってやるよ。お、じゃあマスター、この Oh my god、 高い酒を頼む。あ、待った。それを頼むんだったら出世払いだ。俺の次の事業が成功したら出してやるよ。ごめんマスター、やっぱ今飲んでるやつのおかわりくれる？Like, we already bonded in the last game, so now we're kind of just talking. この間頼まれた件だが、今のところいい情報はないな。そっか。まあ仕方ねえ。俺もダメ元と思ってたしな。気を落とすな。もう少し聞き回ってみる。よう、どうしたい？何の話してるんだい？まあ、ちょっとマスターに頼み事をしててな。ありがとうよ。忙しいとこ悪かったな、マスター。気にしないでいい。で、マスターに頼み事って何だったんだい？それとも俺には内緒か？そういうわけじゃねえんだがな。昔ハワイに移住したはずの知り合いがいるんだよ。こっちでジュエリーの店を開いたって聞いてたから、どこにあるのかマスターに調べてもらったんだ。へえ。でもさっきの様子からすると見つからなかったってわけか。本当に店を開くことができたかもわかんねえんだ。雲をつかむような話なんでな。けど何もマスターに頼まなくったって、その知り合い本人とは連絡取れねえのか。ええ、最後に会ったのがもう20年も前なんでな。なるほど。当ててやろうか。その知り合いってのは綺麗な女の人だ。ふん、まあそりゃそうだな。なんか言いづらい話なのか。ならあんまり突っ込まないでおくけどよ。そういうわけじゃねえが、別にお前さんの興味を引くような話かどうか。へっ。
時間はあるし興味もあるぜ。俺が警官だった頃、彼女はとある事件の関係者だったんだ。20年前に偉人町で起きた宝石店強盗事件で被害に遭った店主の娘さん、当時はまだ高校生よ。宝石強盗か。犯人は3人組だったが後日逮捕した。取られた宝石も回収できたよ。おお、やるじゃないの。さすが日本の警察は優秀だね。その事件を足立さんが担当したってことか。うん、大勢いる捜査員の一人としてな。で、その時の娘さんが今じゃハワイで宝石店を開いたと噂ではそう聞いたんだ。だからせっかくハワイに来たことだし、元気にやってるか一目見とこうと思ってよ。向こうは足立さんのこと覚えてんのかい。さてどうだろうな。それこそ会ってみねえことにはわからん。大丈夫だ、足立さんのことだからきっと感動の再会になるよ。まあそうだといいんだがな。とにかくその店が見つかるといいな。探す手がかりは何かあるのかい。彼女の名前だけだな。真鍋明子さんってんだ。ハワイで日本人がやってる宝石店なんてそう数はねえだろうし、手がかりとしてはまあ十分だと思う。確かにな。とはいえ店は出したもののうまくいかなかったってこともあり得る。そもそも本当に店を出せたかも確かじゃねえ。まああんまり期待しすぎないよ、気長にやるさ。おう、それが良さそうだ。よし、じゃあアキコさんが成功していることを。よし。 I just looked that up today and that means all right in Japanese. 乾杯。よし。Alright chat, we're not gonna play this game today. We just bonded with the lads today. Yo, Adachi-san. Oh. Ah, so ya saki master to hanashita. Hmm? Are ka? Akiko-san te hito no hoseki-ten?ハワイにあるか調べてもらってんだよな。うん、それよ。結果から言うとやっぱり見つからなかった。おっと、そうだったのか。まあでもまだわかんねえよな。マスターもハワイ中を調べきったわけじゃねえだろ。とはいえ結構方々に当たってくれたみたいでな。正直俺はもう半分諦めかけてるよ。探し物は忘れた頃に見つかるもんだぜ。まだその時が来てねえってだけかもよ。確かにまだ俺もハワイに来たばっかだしな。だいたい探すのも人任せだったわけだし。俺もこれからは宝石店がねえか街で気をつけてみっから。うん、ありがとうよ。まあ、しかし実を言うとだな。ん？アキコさんは俺が会いに行ったら迷惑に思うかもしれねえ。なんでだよ。20年前に彼女ん家の宝石店が襲われた時、本当言うと警察は未然に防げたかもしれなかったんだ。未然に防げたってどうやって。事件が起きる数日前、店に不審な客が来てるって警察に通報が入ってたな。その通報者ってのが当時女子高生だった明子さんだ。へえ。けど不審な客ってだけじゃ警察も動きようがなかったんじゃねえか。わざわざ署まで相談しに来てくれたんだが、相手が高校生の言い分ってこともあった。親御さんの方は
娘があんまり真剣に言うもんで一応付き添いできたって感じだったらしい。で、あんまり大人が深刻に受け止めないでいたら実際に強盗が起きちまったってわけか。俺は事件の後、明子さんを事情聴取して、そこで初めて事前に署へ相談してたと聞いたんだ。彼女によると週に何日も店に来るのに毎回何も買わない男性客がいた。そして店の様子をじーっと舐めるように見回してたっていうんだな。確かに怪しかったんだろうけど、それだけじゃ警察が動くにも決め手がねえ感じか。せいぜい付近のパトロールを増やすのが関の山。それだって何日も延々とは続けられねえ。結果として実際に宝石店は強盗どもに入られることになった。その犯人はやっぱり明子さんの言ってた男だったのか。ああ、犯行グループ3人組のリーダーだった。なるほど。犯行時明子さんは店にいなかったが、親御さんは夫婦揃って縛り上げられた。軽傷で済んだのは不幸中の幸いよ。だがしばらく生きるか死ぬかの恐怖を味合わされた。事件後は休業して、やがて犯人も捕まりやしたが、結局宝石店は閉めることになった。なんともやりきれねえ話だな。明子さんは警察がろくに動かなかったとえらく怒ってたよ。そりゃそうだ、彼女の方は打てる手を全部打ったのに、警察のせいで両親が危険にさらされたんだから。仕方ねえよ、警察も万能じゃないんで。できるだけのことはやってたんだろ。古巣をひいきして言うわけじゃねえが、まあ当時他にできたことはなかったと思う。ただそれをまっすぐ被害者の目見て言うなんてことは俺にはできねえ。じゃあ足立さんは明子さんに会って事件のことを謝りたいってことか。さてどうなんだろうな。まずは何より彼女が元気でいるか知りたい。俺だって今回たまたまハワイに来たんじゃなきゃこんなこと思いつきもしなかったはずだ。その先は実際に会ってみなきゃわからねえか。そういうことだな。刑事時代の知り合いにも後で連絡してみるよ。明子さんが本当にハワイに店を出したのか、誰かその場所を知ってる知り合いはいないか。あれ、なんだよ、そっちの線はまだ当たってなかったのか。もし万が一彼女が不幸な人生を送ってたらって、それが怖くて本腰入れて調べらんなかった。そっか、はあ、なるほどな。まあでもお前にいろいろ白状してたら少し気持ちが外に向けられるようになったよ。ならよかった。やっぱりたまったもん吐き出すにはダチと飲むのが一番だろ。そうだな。認めるよ。I just realized my mic was muted that whole time. Are you kidding me? Oi. Huh?
に？ごめん。No, chat. Chat, I'm scared. All right. That's it for tonight. We really did not do much. Like, I had to catch up on... I was like an hour. I was like an hour of just talking to my companions. That's insane. But, yeah, I guess tomorrow we'll, advance the story and stuff. So, thank you for watching the lore episode. And next time will be more action-packed, maybe. I don't know. I haven't gotten spoiled yet, so that's good.